それではここでこの試合で勝利しましたビクトリーナ姫路宮地佳乃選手にお話を伺いたいと思います。はい、まずはおめでとうございます。ありがとうございます。チームとして V カップ初勝利、率直な感想をお願いします。チームとして V カップではまだ1セットも取ることができていなくて、この1周空いたこの2週間の練習でチーム全員でまず練習の雰囲気から変えて戦う姿勢を持って練習に臨むことができたので、それが結果につながってよかったと思います。はい、この試合宮地選手チームナンバーワンの打数でした。ご自身のプレーを振り返ってみていかがだったでしょうか。本当にコートの中に入っている先輩たちに助けてもらって、攻撃面で自分はチームに貢献しようと思って試合に入ったんですけど、まだまだ1セット目から自分の力を出し切るっていうことができていなかったので、明日はもう1回自分がセットか1セット目から自分が攻撃面で引っ張っていく気持ちを持って試合に臨みたいと思います。はい、それでは宮地選手、京都のファンの皆さんにメッセージをお願いします。今日はこのような状況の中、会場に足を運んで応援してくださりありがとうございます。明日も自分たちらしいバレーボールができるようにチーム全員で一から頑張っていきたいと思います。明日も応援よろしくお願いします。はい、ビクトリーナ姫路宮地佳乃選手でした。皆様大きな拍手をお願いいたします。ありがとうございました。